大人の世界にようこそ。はい、ね、今日は、後半戦ですね。宝くじの、はい、というわけでまた買ってきましたが、はい、買ってきましたが、ここでねちょっとね問題が発生しまして、まあ、最終日に買ってきたんですけども、なんと売り切れの店が非常に多くてですね、なんと50枚買えなかったんですよ。全部で買えたのが、まあこれは買えたんですけど、10枚単位ずつあって40枚あって、これがバラで8枚しか、だから寸法さん48枚ですね、48枚しか買えませんでした。はい、ちょっとまあ50枚集まんなかったんですけど、まあね、言ったら、ああもう売り切れなんですよとか、いや4枚、あと4枚だけありますとかつって、あ、じゃあ4枚くださいって感じで、この辺に宝くじ売り場にこう見本として飾ってるやつも出してきて、あ、これもみたいな感じで、それも合わせて4枚みたいな感じで、いや意外とでもこういうね端数のやつが当たったりするんですよね。はい、というわけで早速検証の結果やってみます。はいはい、じゃあ早速1枚ずつ削っていきたいと思います。はい、ね、もう一回言いますと、3個同じ絵柄が横だ、横に位置すれば当たるってやつ。早速いきまーす。はい、もう一気に話しちゃおう。前回はね、200円が、あいだめ、まず1枚目だめ。前回はね、コイン、200円5枚しか出ませんでした。50枚買って。はい、バラの8枚の中に1枚でも当たりがないと、まあ、まずへこみますよね、ちょっとね。なんで、じゃあ10枚買ってれば少なくとも1枚当たったのに、みたいなことになりますからね。まずいぞ、もうバラ。あれ、もうバラ最後だぞ、これ。嘘。あれ？お？お？はっ！ちょっとこれ。これは？見てください。あれ？ダダン！あ、1000円でした。あ、よかった。バラの中に1枚です。1000円が当たりましたよ。100円当たってなかったけど、200円がなかったけど。よーっしゃー、これ幸先いいぞ。前回これで、1、2、3、4、5枚当てて、これ6枚目の当たりになりました。はい。はい、ちょっと汚いな、これ。よーし、これはいいぞ。1000円が当たりましたよ。よーい。これいけるぞ、今日は。いけそうな気がするぞ、これは。よーし。ちょっとテンションが上がってきましたよ。お！ほらほらほら。ドーンドーンともうね、ほら。早速もう200円当たっちゃいましたよ。スコーンとね、もう。よっしゃー。これで、まず。あと9枚もあるんだが、今袋の中って、あ、ねえ。9枚の中に、何かしらこれまた当たりあるんじゃない？これ。はい、10枚のうちに200円が1枚だけ当たりという、まあね、当然の結果が出ます。ちょっとね、汚いんで、ゴミを30枚目と言いますかね。まあ、29枚目ですけど、厳密に言いますと。はい。あと残り30枚です。果たしてこの中に、ビッグウェーブがあるのか。あれ？出ちゃったよ、もう。もう出ちゃったよ、200円。なんかこう最初にこう200円出るっていうのはいいことなのかな。ねえ。でも期待しちゃいますよね。あと残りだって残り9枚全部外れてってね。まず出ました200円。はい。あと9枚もあるんだ、あの袋の中には。9枚あれば何かしらのね、当たりが、これ、混在しててもおかしくない、これは。どうでしょうか。嘘、1000円、嘘、当たらんな、しかし、当
たらんな、当たんねえな、ほんとな、もう。これリーチはよくあるんですよ。もう惜しくもなんともないんだよね。2個出たとこでね。3個出て初めてね、普通の紙切れがお金を生むわけですから。ないわね。そりゃ当たらないよね。こんなのね。当たらないってね。ダメ。はい。さあ、順調に減ってますよ。順調に、あと20枚しかありません。順調に減ってます。はい。ここ、すべて、もう、計算通りというか、確率通りですね。もうね。はい。で、まだ出ちゃうんで、なんで1枚目出るのこれ。なんか1枚目出るってのは、なんか嫌な兆候のような気がしてきたな。1枚目出ちゃったら、だってね、あと残り9枚、ただの、ただ単にこう、この無駄な擦りのね、体力を使うだけじゃないですか、もう。もう、だって残り9枚楽しみもなんともないっつうのやめてよ、もう。あ、もうないぞ、もう。もう、どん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 、なくなってっちゃうよ。ないよ。ダメだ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 よ。ダメだよ。やめてくれよ。やめてほしい。残り10枚。これでもう初っ端に200円来たらもうダメでしょうね。多分今までの傾向からいくとね。ここで200円来ちゃったらもう、傾向から。ここで200円だけだら来てほしくないな。え？あ、これ違うな。ユリの花3つが200円です。お、出なかった、今回は。お、今までちょっと違うパターンだな、ちょっとこうなると。今までもうほら、やっつけみたいな感じで、それで200円を、パートのおばちゃんが200円をこう、ハズレ9枚の上に1枚ずつ乗っけるようなこうパートをやってた。そういうイメージだね。ってことでこれ違うぞ、ちょっと今までのパターンが。となるとちょっと期待できるか。うん。あ、来た。ここで来た。いいとこで来たよ、200円。よし。よーし。200円出ました。はい。さあ、あと、残り1、2、3、4、5枚。よし、ラスト5枚です。あー、もう最後の1枚だ。お、で最後に楽しみならちょっとやるか。ダメ。カブト、ラストはまさかり、あー、ダメでした。はい、終わりです。はい、というわけでね、はい、全部削り終えましたが、全部でただ98枚ですね。98枚で当たりが、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10枚、10枚ですね。で、200円が9枚、1800円。で、1000円が1枚。ということで、2800円。2万使って2800円でしたよ。いや、ダメだな、やっぱり宝くじって。最終日、まあ、一応結果的には、最終日に買った方が、回収率的には良かったですけど、それでも全然負けてますからね。しかも、多分もうこれは、宝くじ自体ね、そもそもね、あんまり当たるもんだと思ってないんで、私はやっぱり宝くじは向いてないと思います。やっぱりね、自分で考えて、外れればまだね、納得はできるんですよ、競馬の場合はね。
だけどね、宝くじってもうほんと人任せっていうか、もう運じゃないですか。だからね、私はね、ちょっとこういうのが、というわけでね、これから私はやっぱり競馬で、やっぱりね、行っていきたいと思います。ギャンブルはね。競馬は私当たりますよ、ちゃんと。ね。バチーッと、もう先週もね、先週はちょっと、日曜日ちょっと仕事してたんで、実況の動画撮れなかったんですけども、NHK 杯はまあ、外れしちゃったんですけど、裏の新潟大賞典をバッチリと一着ダコール当てました。はい、ある程度頭を使うギャンブルはね、割と得意なんで私ね。はい、というわけで結論から言いますと、宝くじはいつ買っても一緒です。はい、だと思いますよ。じゃあまあ、だからこういうふうにスクラッチはね、10万円ぐらいでやめといた方がいいと思います。私もね、10枚買って1枚当たったりとかってしたことはね、過去にもあるんですよ。私、今回みたいにね、100枚も買うもんじゃないですよ、やっぱり。神様っていうのはね、見てるんですよね、そういうの。やっぱりね、無欲な人間に福を授けるんですよ、神様はね。なんて綺麗にまとめたところで、はい。はい、じゃあ今日この辺で終了したいと思います。はい。じゃあ、また次回よろしくお願いします。さよなら。